自衛隊は様々な場面で陰ながら国民の生活を守っています。自衛隊の活動は普段はあまり耳にすることが多くありませんが、その活動内容はとても重要なものであり、欠かせないものなのです。その一つとして挙げられるのが、ソマリア沖の海賊への対処です。海賊と聞くと、いつの時代の話をしているのかといぶかしげに思う方もいるかもしれません。しかし、これは決して過去の歴史の話ではありません。現代においてソマリア沖の海賊は国際問題となっており、日本にとっても他人事とはいかない問題なのです。今回はそんなソマリア沖の海賊に立ち向かう自衛隊の活躍について解説したいと思います。舞台は年間2万隻以上もの貨物船が往来するソマリア沖です。ソマリアでは1990年代初期に内戦が始まり、その頃から徐々にソマリア沖で海賊行為が目立つようになりました。1991年以降、ソマリアには中央政府が存在せず、治安が不安定な状態が続いているのです。その海賊事件のほとんどはソマリアに面するアデン湾で発生し、スエズ運河と紅海を経由して地中海とインド洋を行き交う商船を狙ったものです。海賊は小銃やロケットランチャーなどで武装し、数機の高速ボートで貨物船やタンカーを襲撃します。そして船を乗っ取った上で乗員を人質に取り、高額な身代金を要求するのです。さらに厄介なことに、海賊は高速なスピードが出るように改造した漁船を用いることもあります。そのため一目では漁船と海賊の区別がつかないのです。ソマリアの海賊行為は各国を悩ませています。例えば韓国の商船も相次いで被害に遭っています。2010年には韓国の原油運搬船が被害に遭い、船を乗っ取られ乗員が人質に取られました。この時支払った身代金は900から950万ドルにも及び、釈放されるまで217日もの日数がかかりました。もちろん日本も例外ではありません。ソマリア沖は日本の暮らしを支える重要な海上交通路の一つであり、日本関係の船舶も年間約2000隻が通行しています。そしてやはり日本の商船も大きな被害を受けているのです。2008年4月には日本郵船の大型原油タンカー高山が被害を受けています。韓国のウルサン港からサウジアラビアの黄海側にあるヤンブー港に向けて航行しているところ、アデン湾でロケット弾と思われる武器で攻撃を受け被弾しました。幸い死傷者は出なかったものの、船の左後方部が損傷したほか、燃料が一部漏れる被害を受けてしまいました。また同年の9月15日にも、日本の海運会社が運航する香港船籍のタンカーが襲撃を受けました。22人が人質となり、釈放には100万ドルを超える身代金とおよそ2ヶ月もの時間が必要でした。このように各国を悩ませる海賊行為の被害はとても深刻で、被害が最も多かった2010年は219件の襲撃がありました。乗っ取られた船は49隻に上り、1181人もの人が人質に取られてしまったのです。そんなソマリア沖の海賊の被害をなくすために、世界各国が
海軍などを派遣して対応に当たっています。日本も自衛隊を派遣し、陸海空軍の部隊をソマリア沖およびジブチなどの周辺国に展開しています。2008年10月より海上自衛隊を派遣するための特別措置法である海賊対処法の検討を始め、翌年3月より護衛艦サミダレとさざ波による警護が始まります。自衛隊が海上警備行動に当たっていると、早速4月4日に民間船舶から不審船舶がいるとの連絡を受けます。連絡を受け、不審船舶に対しサーチライトを照射したところ、不審船舶は現場を立ち去りました。これが自衛隊初めての不審船舶に対する警戒行動となりました。そして翌週の4月11日にも護衛艦サミダレのもとに連絡が入ります。それは阿伝湾の西側で待機していた時のことでした。海賊から追われている。マルタの商船から通報を受け、艦内は突如として緊迫した雰囲気に覆われました。護衛艦サミダレはすぐに出動しました。すると現場には不審な小型船がいたのです。護衛艦サミダレは不審な小型船に約 5.4 キロの地点にまで近づき、大音量スピーカーで警告を発します。海上自衛隊だ。その警告に恐れをなしたのでしょうか、小型船は商船を追いかけるのをやめ、その場から立ち去りました。自衛隊の警護の甲斐あり、この時は難を逃れましたが、自衛隊の行動には制約もありました。日本国内でまだ十分な法整備が行われていないので、警察官と同じ武器使用基準しか認められていなかったのです。武器が使用できるのは正当防衛など限られた時にしか行えず、海賊が船を乗っ取る前に威嚇射撃を行い海賊に危害を負わせた場合には、自衛隊員が逆に罪に問われてしまう可能性すらありました。もしマルタ船籍の商船を追っていた小型船が警告を無視し続けていたとしても、威嚇射撃などさらなる行動を起こすことができなかったのです。このような事態を打開するため、2009年6月19日には海賊対処法が成立しました。これにより自衛隊は停船命令を無視した海賊船に対して船体射撃を行うことができるようになりました。また同時に護衛対象の船の船籍や乗組員の国籍にかかわらず護衛をすることもできるようになったのです。2013年12月になると、自衛隊は多国籍部隊である第151合同任務部隊にも参加するようになります。 CTF-151 はアメリカ海軍を中心として組織されており、 NATO、中国、パキスタン、オーストラリア、韓国などさまざまな国の部隊が参加しています。自衛隊がCTF-151 参加として海賊船に初めて対応したのは2014年1月18日のことです。護衛活動を行っていたサミダレのもとに阿伝湾東部を航行中の民間船舶がダウ船と小型船からの襲撃を受けているとの通報が入ります。通報を受けた隊員はサミダレに搭載されたヘリを直ちに出動し現場に急行させました。現場に着くと海賊船らしき不審なダウ船とそれに曳航される小型船を発見しました。すぐさまその情報を CTF-151 の司令部に伝えます。自衛隊からの情報を得た
CTF-151 司令部は現場海域に向け航行中だったフランス艦艇を現場に向かわせ、同艦艇がダウ船に対して立ち入り検査を行いました。立ち入り検査をしたところ、海賊船だと思われていたダウ船自体はインド船籍のもので、海賊に占拠されていることが分かりました。海賊行為を行っていたソマリア人5人が拘束され、ダウ船の乗員は無事に解放されたのです。これが自衛隊の CTF-151 での初の海賊対処行動となりました。自衛隊の活動のおかげでソマリア人海賊に対して有効な措置が取れたのです。 EU 海軍のブレージン提督が、偉大な国際協調の成果だ、我々海賊対処部隊が任務に全力を尽くしている限り海賊どもに安全な場所はないだろう、と絶賛するほどでした。自衛隊をはじめとした各国の海賊対策が功を奏し、近年は海賊行為が発生することはほとんどなくなりました。2010年には219件を数えていた海賊行為は大幅に減少し、2015年には海賊発生がゼロとなりました。海賊発生が全くなかったのはこの年だけでしたが、その後年間の発生件数は2桁に達していません。しかし海賊対処行動をやめるわけにはいきません。ソマリアはまだ国内の統治がうまくいっておらず、治安は悪いままです。監視の目がなくなれば、また海賊が頻発する無法地帯へと逆戻りしかねないのです。ソマリア沖で自衛隊が果たす役割はこのようにとても重要なものです。しかしながら日本国内でこのような活動をしている人はほんの少しです。さらに2009年に内閣府が行った世論調査によると、日本の成人の約3割の人が自衛隊の海賊対策に否定的だといいます。その年に自衛隊の護衛艦による警護を希望する船舶は約2600隻でした。こんなにも必要と迫られているのに、実際に成果を上げている自衛隊の活動をどうして否定することができるのでしょうか。自衛隊の活動とその役割の重要さが一人でも多くの方に伝わることを望んでやみません。